はい、皆さん、毎度毎度。早朝セットの後、午前中忙しくて、結局一日疲れた感じで仕事しました。朝早くやると一日狂っちゃうんだよね。はい、しばちゃん先生ね、お疲れ様ね。なんか自分も若い時ね、朝ね、30分早く起きただけでなんか一日調子悪いとかね、なんかそんな記憶があるよね。まだしばちゃん先生は40代ぐらいなのかな。まあ、どんな仕事をして、まあ、どんな風に働いてるかわかんないけどね。まあ、これからだよね。50歳ぐらいになるともっと疲れるようになるからね。とにかく力を出さないってことね。ムキになって働かない。とにかく脱力して仕事をするっつうの？ブローブラシも強く握っちゃダメ。コームも強く握っちゃダメ。ドライヤーも強く握っちゃダメ。シザーもね、力で切らないってことね。軽く切るって感じ？多少早く動いてもいいけどね、背中に力を入れない、肩甲骨に力を入れないっていうの？でもカットの時、椅子使ってる？しばちゃん先生は。もうね、椅子使った方がいいよ。使ってなかったらね。もう40半ばになったらね、仕事の仕方を変えるっつうの？それまでは力押し、パワーで来れたかもしれないけどね。もう40半ば、50近くなったらもうパワーを出さない。いかにね、力を出さずに、無駄なことをせずに、仕事を早く終わらせるかね。だから若い時って本当のね、仕事の仕方変えた方がいいよね。いい年かっこいてね、ムキになって働いてるとみっともないかんね。でも福島教授だけどさ、柴ちゃん先生、あれもう70近いでしょ。で、60代ぐらいの時が一番いい仕事してたんかね、あれね。見てるとなんかすごく体力ありそうだよね。やっぱ体力がなきゃいい仕事できないよね。よくものづくりは50代が一番いい仕事できるって言うけど、いや、福島教授みたくなって、あれ体力が60過ぎても衰えないと、やっぱ年齢に比例していい仕事できるんだろうね。これね、やっぱり体力だからね、人間ね。体力使わねえように頑張んねえと。体力切れちゃったらいい仕事できないからね。はい、お疲れ様でした。結構多いな、200g でも。で、これで、なんだっけ。これで、145から150ってこれ？そうそう、だいたい合わせてやろあ、これを入れるの？う。これ入れて混ぜって書いてあったっけ？うん。うん。いいよ、今手洗ったから大丈夫だよね。これ片手でやんないと大変で、そうだくっね。ついちゃって。これで、しばちゃん先生、おじさんへのコメント、いつもありがとうございます。いいんだよ、それで。片手でやってるとだんだんくっついてく、手にくっつかなくなってくるから。最初ひでんだよ、そうやって。いつもそうですね。あれの時は。なんかいつもそうじゃない？何が？スコーンの時とかもこんな感じで。ああ、そこの時もね。